田舎者のじじいは地方支社ってとこの方がお似合いじゃないの？ここは田舎とはわけが違うんだけど。あんたみたいなじじい、使えないでしょ。社長の椅子にふんぞり返るようにして座り、社長の息子である彼は、10年ぶりに本社に復帰した俺を嘲笑った。今日から僕が社長。じじいの居場所はここにはないんだよ。呆れ果てた俺は、自分に都合のいいことばかり言う彼に思い知らせるべく、静かに口を開いた。それは違いますね。そこは私の席ですよ。は？何言ってんの？俺の言葉に激怒した彼だったが、その後、己の滑稽さを思い知ることになったのだ。俺の名前は古賀義貞。全国展開している丸一商社の地方支社で数年前から支社長を務めている。一応は社長なんて言われているが、俺は営業からの叩き上げで、社員たちの多くは元同僚。なんなら、俺なんかよりも長く支社に勤めている社員がほとんどだ。俺はもともと新卒で丸一商社の本社の方の営業に就職した。人と話すのが好きだったのもあり、営業は転職だと感じ、気づけば後輩にも慕われ、周囲から頼れる兄貴的な存在になっていた。成績も上々で、会社から高く評価してもらえて順調であった。だが、そんないい状況は長くは続かなかったのだ。本社の社長である安川さんは傲慢で、人のことよりも自分たちの利益優先の考え方であったため、反りが合わなかった。俺が担当している大切なお客様のことをコストがかかるからと取引を突然中止しろなど理不尽なことを平気で言う。曲がったことが嫌いな俺はひるむことなく向かっていく姿勢を崩さず、安川社長に抗議した。この後、俺はどう言ったか忘れるぐらいじっくり話をした。結果、そのお客様は今でもお得意様で長いことお世話になっている。だが、いつも真っ向から意見や抗議をする俺を安川社長が面白く思うはずがない。あれは確か、俺が46歳くらいだったと思う。どういうわけか俺は人口約400人程度の何もない地方の田舎にある支社へ人事異動で突然転勤することになったのだ。地方の活性化を目的としてそちらで活躍してほしいという。だが、実態は安川社長が目障りな俺を転勤という形で自分から遠ざけたのだ。そして10年過ぎ、今に至る。その間、俺は腐ることなく働いた。地方の活性化が目的というのならば、やってやろうじゃないかと、躍起になった俺は、ダントツでの営業トップの成績を残し続け、ついには支社長に任命されるまでになった。そして支社長に就任して以降、おかげさまで、うちの支社の業績は右肩上がりだ。これもすべて必死になって働いてくれている社員たちのおかげである。そんなうちの支社とは対照的に、本社の方の業績は芳しくない。噂によると、安川社長は相変わらず周りを振り回しているそうだ。そのせいで、ついていけなくなった社員たちがどんどん退職し、本社全体の雰囲気が悪くなっているらしい。人手不足も手伝い、業績悪化を引き起こしているようだ。社長とは会社の責任者であるはずなのに、自分の自己満足で経営がうまくいかなくなっているのに気づかないのだろうか、と不思議に思う。その数日後、会社の株主総会の様子と、それに関連した内容や、お知らせなどの一斉メールが全国の社内に届いた。そのメールによると、会社の業績悪化の原因が社長のワンマンであることを重く見た株主総会役員たちは、社長の責任問題に言及。その後、執り行われた役員会議にて、安川社長の辞任勧告が行われ、退任することになったそうだ。それだけでも、なかなかに大きな変化であったが、その翌日、
さらに大きな変化が俺に降りかかった。古賀社長、本社から電話で連絡がありました。後任の新社長に決定したそうです。電話を受けていた部下が慌てて走ってきて俺に言った。突然の通達に俺は息を飲んだ。今すぐメールを確認してください。通達が行われているようです。部下の声に社員たちが集まってくる中、俺は急いでパソコンのメールボックスを確認する。メールで送られてきた人事異動願いには、承諾の意味を持つ役員会の会長の印と株主総会会長の印が押されていた。もともと業績と評判の良さで評価はしてもらっていたが、ここまでの大抜擢をされるとは思わなかった。すごいです。ですが、古賀社長なら適任だと思います。けど、ということは、古賀社長は本社に戻るってことですよね。そうですね。まだまだやれることはあったのではないかと、力不足を痛感していますが、転勤してきて、皆さんと仕事をしたこの10年、楽しかったです。古賀社長、頑張ってください。みんな応援してますから。ありがとう、みんな。頑張るよ。ここに転勤してきた時も突然だったが、ここを転勤していく時も突然となった。10年間、長いようで短かった。最初は何もなかった田舎で、少しずつ同僚との絆を深めていく過程も、頑張って仕事に打ち込む楽しさも、今はいい思い出だ。とても貴重な10年だったと思う。その後、豪勢な送別会をしてもらい、俺は送り出された。迎えた本社での出勤初日。おはようございます、古賀社長。どうぞいらっしゃいました。おはようございます。いえいえ、こちらこそ何卒よろしくお願いします。社長、よろしくお願いします。出勤すると、口々に歓迎してくれる社員たちに取り囲まれた。それに返事をしていると、秘書とおぼしき女性が話しかけてきた。どうぞ、社長。社長室にご案内いたします。ありがとう。よろしくお願いしますね。秘書に返事をしながら後ろを見ると、先ほどの社員たちも一緒に社長室についてきてるみたいであった。意気揚々と先頭で歩いていた秘書が社長室の扉を開けた。が、部屋の中を覗いた途端、驚いて固まってしまった。何事かと社員が駆け寄り、部屋を見渡す。なんでここにいるの？聞こえないようにこそこそ話しながら、いるはずのない人がそこにいることに驚いているようだ。俺も一緒になって部屋を覗くと、若い男性が社長席に偉そうに座り、机に組んだ足を乗せている。そして、ひどく気だるそうにこちらを見た。誰？なんか用？俺は、この男性を見たことがある気がする。どこだったか。安川社長の近くによくいた高校生の。まさやさん。知りたかったその先の名前を秘書がおもむろに呼んだ。僕に何の用？みんなでぞろぞろ何しに来たの？まさやくん。思い出した。彼は安川前社長の息子である。家庭のことで自暴自棄になっていた彼のことを放っておけなかった俺は、一時的にまさやくんに勉強を教えたり、話を聞いたりしてた時期があったのを思い出した。あの時は安川前社長である父の愚痴をよく聞いてあげていた。まさやくん、古賀です。僕は古賀義貞。覚えてるかい？すると、まさやくんは一瞬驚いたように目を見開くが、すぐに元に戻り、何事もなかったかのようにあくびをする。はあ？僕は先日まで8年海外に留学してたんだ。忙しいし、いろんなことがありすぎて、いちいち覚えてないよ、こんなおじさん。そうか。じゃあ仕方がないね。僕は古賀義貞。地方支社から来ました。今日からお世話になります。実は、
はあ？田舎のじじいじゃん。社長室に来れる身分じゃないよね。下っ端の下っ端じゃん。今日から社長に任命されてここにいることを言おうとしたら、言葉を遮ってクスクス笑いながらバカにしてくる。まさやさん？突然の暴言に秘書が慌てて止めようとするが、彼はお構いなしだ。田舎者のじじいは地方支社ってとこの方がお似合いじゃないの？ここは田舎とはわけが違うんだけど。こんな部下使えないでしょ。何考えてんの？まさやさん、失礼が過ぎますよ。謝りましょう。はあ？君、誰に謝れって言ってんの？注意する社員たちを睨みつけ、それから俺のことをニヤニヤ笑いながら見る。じじいが誰だか知らないけど、定能は黙って田舎へ戻った方がいいよ。そんな簡単じゃないんだよ、この会社は。まさやさん、なんてことを言うんだ。この方は。だってこんな仕事できなさそうなじじいいらないでしょ。留学経験のあるエリートの僕が社長になるべきって親父が言ってたよ。まさやくんは、だから今日から僕が社長。じじいの居場所はここにはないんだよ、と笑い飛ばしている。まさやさん、あなたはうちの社員ではありませんよ。なので、社長になることは。はあ、揃いも揃って無能なの？この会社に社長になれる人材が全くいないから、高学歴の僕がなるのがふさわしいって親父が言ってたんだよ。ここまでスラスラと言葉を並べて、一息つくと、またマシンガンのように話し始める。親父が首を縦に振れば、僕がこの会社の社員になることだって、社長になることだって可能なんだよ。だって社長だよ。社長命令は絶対でしょう。そんなことも知らなかったのかい？と、秘書にまで牙を向く。とりあえず、そこにいるデブハゲじじいは使えないから帰ってもらってよ。この場にいる全員が、まさやくんの心ない言動に驚き、愕然として、二の句が告げなかった。まあ、余計なことを言うと、また暴言を吐きかねないので、黙っているしかなかったのもあるが。しばらく静寂が続いた後、突然、コンコンと社長室の扉をノックする音が静かな部屋に響く。失礼します。鈴木です。入ってきたのは安川前社長の補佐役であった副社長の鈴木さんだった。鈴木さんとは彼が副社長に就任する前、本社に勤務していた頃から無駄話をする仲だ。副社長に就任した時は連絡を取り、お祝いの一言を送ったものだった。鈴木、お疲れ。まさやくんは当たり前のように鈴木さんに挨拶する。だが、そんな彼を見て、鈴木さんは眉根を寄せた。まさやくん、外まで君の声が聞こえてきていたよ。君は先日帰国したばかりで何も知らなかったかもしれないが。あ？なんだよ。会社の業績不振の責任を取り、君のお父さんの安川社長は解任された。そして、こちらにおられる古賀さんが今日から新社長に就任することになっている。だから、失礼な態度は改めるように。はぁ？何それ？誰が決めたの？親父が社長職を退いたなら、息子の僕が社長になった方が、どう考えてもいいに決まってるでしょう。こんな老いぼれに会社の責任者を任せようなんて、どうかしてるよ。役員会と株主総会で、きちんと認められて決まったことだ。それから、子供が代々後を継ぐ世襲制については、廃止となったことを告げる。これも、実は先の役員議会での決定事項の一つだったのだ。これからの世、人材をうまく広く成長させるためには、視野を広く持ち、可能性を持たせる。そんな育成が必要である。その中で、これまでの業績と評判の良さから、俺が後任に任命されたんだった。鈴木さんの説明に、まさやくんは露骨に不満そうな顔をした。そんな、わけのわからない方針を勝手に決めるなよ。僕は海外留学までしたエリートだよ。
こんな田舎のじじいがなるより、僕の方がいいに決まっているだろう。まさやくんの言い分に、鈴木さんは苦々しく頭を振り、意を決して話し出した。まさやくん、そこまで言うなら、君は今まで海外で何をしていたのかね。大学も卒業できずに退学してしまって、ここ数年遊んでばかりと聞いているが。はあ？今それ関係ある？このじじいと会社のことを言ってるんだけど、僕の言っていることわかる？痛いところを突かれて余計反発しているのだろう。明らかに動揺しつつ、言葉で何とか優位に立とうとしているのが伝わってくる。その時、ブプッと吹き出してしまったような失笑が後ろから聞こえてきた。一緒に来ていた社員たちであった。その後小声で、ほら笑うな、とか、だって面白いんだもん、などのやりとりが少しだけ聞こえてくる。もちろん、まさやくんにも丸聞こえなのだろう。俺は、まさやくんの顔がどんどん怒りで真っ赤になっていくのを見ていた。その顔になぜか既視感を感じていた。勉強もせず遊んでばかりで、大学の卒業単位も取れずに退学するしかなかったような中途半端な君に、この大きな会社の社長が務まると誰が思う？できるに決まってるだろ。マジうっさいな。親父に言いつけて、お前ら全員クビにしてやるからな。まずそいつ、田舎じじいからだ。声を荒げて、俺に指をさして、怒鳴り散らす。だが、その姿は滑稽でしかない。安川前社長が現役時は、その脅しは有効かもしれないが、今はすでに退任しているため、何の意味もなさない。父親の意を借りる癖がついているのを感じて、かわいそうな人なんだと思った。悔しさに怒り、震えているまさやくんに、俺は一歩近づく。まさやくん、どうしてそんなことを。言いかけて、まさやくんに手を伸ばそうとすると、まさやくんがそれを手で叩き、俺を睨みつけると、足を踏み鳴らして、社長室を出て行った。そして、壊れそうなほど強い力で、扉を閉めて、去って行ったのだった。それから、数日後、俺は無事に社長に就任した。あれからまさやくんは、姿を現さなくなった。高校生の頃のまさやくんとは、全く人が変わってしまっていて、別人なのかと疑ってしまうぐらいだったが、大人の顔つきにはなってるが、雰囲気はあの時のまま。人を見下す子じゃなかったはずなのに、変わりようにすごく驚いた。それにあの時、俺のことを覚えていた反応だった。それなのになぜ忘れたふりをしたのだろう。古賀社長、今日のご予定は？鈴木さん、どうにも私は彼のことが気になるんだ。綺麗に整頓された社長机の上に置かれた今回中途採用求人で届いた応募書類。履歴書の束から安川雅也、彼の履歴書をつまみ上げる。それを見た鈴木さんは複雑な表情をした。古賀社長、昔親身になって面倒を見てましたよね、彼のこと。ああ、懐かしいよ。自分の子供みたいに思った時期もあったから。あんな暴言を言われたのに尊敬しますよ、古賀社長。しばらく考えた末、鈴木さんに履歴書を渡した。彼の今日の面接だが、俺はちょっと緊張していたし、特別扱いするつもりは毛頭なかった。ただ、忘れたふりをした理由を聞きたかっただけだ、と言い聞かせていた。小さな部屋で椅子に座って、しばらく待っていると、小さなノックの音がした。はい、どうぞ。失礼いたします。扉を開け、お辞儀をし、こちらを見たまさやくんは、驚き目を見開いた。なんで？社長面接だが、よろしく。よろしくお願いします。彼は思ってもいなかっただろう状況に、かろうじてそれだけ挨拶すると、対面の椅子に座る。うちは何社目なんだい？別に。そこは昔と変わらないな、まさやくん。古賀さんは変わったけどな。
マサヤくんが投げやりに発した言葉に、どこか責めるような雰囲気を感じたと同時に、やっぱり覚えていたと確信した。やっぱり、私のことを覚えてくれていたんだね。この間なんで忘れたふりをしたんだい？古賀さんは僕のこと忘れていたよ。はっとして、俺はマサヤくんの顔を見た。数日前に見た怒りで真っ赤になった彼を思い出した。それは以前に見た光景とリンクする。思い出した。あれは彼が高校生の時だった。お父さんは僕のことを否定するんだ。全部、存在も、何もかも、将来の夢も。マサヤくんは安川前社長から精神的に虐待を受けていた。彼が泣きながら溜まっていたものを吐き出したあの時、俺は親身に話を聞いてあげていた。彼の家庭は複雑で、母がおらず、義母が代わりをしていたが、ほとんど打ち解けておらず、ほとんど他人状態のため、他に頼る人がいない。だから、俺が彼にとっての一番の拠り所なのかもしれなかった。このままじゃいけない。マサヤくん、君を施設に避難させる。その前に、君と俺と安川社長と3人で話そう。そういう話をしていた。しかし、結局3人で話すことなく、俺は転勤を余儀なくされてしまったのだ。それも、マサヤくんに一言も伝えられず、突然の転勤。なぜ、今まで忘れていたのだろう。ゆっくり顔を上げて、まっすぐこちらを見つめるマサヤくんと目が合う。思い出した？古賀さん。ずっと待ってたんだ、あの時。勝手にいなくなってさ。忘れてたんだろ。口ではあんなに心配してくれてたのに。ごめん。ごめんな、マサヤくん。いいよ、もう。けど、だからって、あんな暴言は絶対ダメだ。ごめん。わかってるつもりさ。僕が社会不適合者ってこともね。なりたかった将来の夢は叶わなかった。どうでもいいよ。マサヤくんが小さく息をつき、俺から視線をそらしてうつむく。だから、そうやって自暴自棄になって、今までまともに勉強せず、嫌いなお父さんのもとで働こうと思っていたのかい？うん。社長も約束されているとも思ってたし。罰が悪そうに小さく笑う。でも、これから君のお父さんはいない。だから、どうでもいいなんて言わないでくれ。社長になれないかもしれないけど、もう何かのせいにしなくてもいい。これからは、君の足で歩いていくんだ。マサヤくんが何かに弾かれたように顔を上げた。暴言は、古賀さんが全然違う立場の人になって戻ってきたのが寂しかったんだ。そして、ごめんなさい、とつぶやき、申し訳なさそうにうつむく。そんなマサヤくんに、俺は優しく微笑んだ。よし。面接ありがとうございました。ありがとうございました。お礼とお辞儀をして、扉まで行ったマサヤくんは、ノブに手をかけて、後ろを振り向かずに、面接、ここで20社目だよ、と、自重気味に小さく笑う声を漏らしていた。マサヤくんの本音を聞かされた面接から数ヶ月後、会議室に行く途中、廊下の向こう側で、ベテラン社員の後ろを慌ただしく走るスーツ姿のマサヤくんに気づいた。おーい、安川くん、コピーしたか？はい。元気に返事をするのを微笑ましく眺めながら、二人の姿を見送る。マサヤくんは一番忙しい部署に配属された。もともと俺がいた部署だ。営業のベテラン社員のアシスタント営業事務から始めている。まあ、彼が先日言っていた下っ端の下っ端というポジションだ。彼の上司の話では、それは思いっきり会社の荒波に揉まれてると聞いている。今のまま順調に成長してくれれば、彼には後々
俺が担当していた得意先を任せようと思う。さて、俺も仕事だ。社長になってなかなかに重い責任を感じてはいるが、これまでの経験を武器に戦っていくつもりだ。そして、社員みんなと寄り添い、協力し合える、より良い会社にしていこうと心に誓っている。